問題。データの正規化に関する記述のうち適切なものはどれか。選択肢はこちら。正解は E のデータの重複や矛盾を排除してデータベースの論理的なデータ構造を導き出す。データの正規化はデータベースを設計する際にデータの重複や矛盾を排除し、データの一貫性と整合性を保つために行う手法です。これにより更新時の不整合や削除漏れなどの問題を防止できます。なお、正規化は主に整合性確保が目的で、格納効率やアクセス効率の向上が目的ではありません。このチャンネルでは相手に関する情報を発信しております。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。